やあ、ワールドカップ、暑かったな。本田解説、マジ面白すぎた。ほんとそれな、バズったから。本田も調子乗ってるらしい、今。まあ実際に面白かったしな。一緒に見たかったわ、早く家来いよ。暇だったら行くよ。俺ら、友達になってから、長い付き合いだよな。どんくらい？もう5年くらいか。急になんだ。まあそうやな。それぐらい経つな。だよな。次いつ空いてる？話したいこともあるし、どっか行こうぜ。なんだその、告白するための誘いみたいなの。夜ならいつでもオッケーやで。飯だな。飯の後、ドライブしよう。やっぱりもういようかな。マジで急になんなんだ。いや、後のこと考えたら、もういようかと。何を言うつもりやねん。急なんよ。本当は、出会った時から言いたかったんだけどな。ずっと言えなかった。早く言ってや。どんだけ言えてないねん。ずっとお前のこと好きだった。俺と付き合ってほしい。付き合ってほしいというか、剛の彼女的なポジションを俺にしてほしい。マジで言うとる。マジで言ってる。ずっと一人で悩んでた。誰も相談する人がいなかったから。もう言ってしまおうと思って伝えた。もし無理なら無理でも。今まで通りの、友達でいいからちゃんと思いだけ伝えたかった。そうか。なんかごめんな。全然気づいてやれなかった。長い付き合いだからこそ。剛のことなんでも知ってるし、剛がストレスにならないように、うまく付き合えると思う。男と男だから。最初は抵抗あるかもしれないけど、それでもいいかもって思わせるから、考えてくれないかな。うー、今まで男と付き合うなんて、考えたことなかったからな。それってどっちが彼女で、どっちが彼氏なん？わかんない。どっち役でも大丈夫よ。剛が好きな人できるまでの間でもいいし、試しに付き合ってみるでもいいからさ。正直未知の領域すぎて、どうしようか迷ってる。普通に遊んだりするのは楽しいから、一緒にいる分には全然いいんだけど、イチャイチャするのは相手が男だと抵抗あるな、さすがに。それは当分先の話でいい。ただ今は友達の関係より上に行きたい。イチャイチャとかそういうのは俺も考えてない。もっと一緒にいる時間を増やしたいなって考えてる。一緒にいる時間ねえ。でもやっぱり男より女が好きだから、もし俺と付き合ったとしても拓也が幸せになれる将来にはならないと思うよ。それでもいいよ。もし将来別れることになってもいい思い出として心にしまっておくから。そんなこと言われると俺が辛いわ。でもほんとキスとかできないで。それでもいいよ。一緒にいるだけでも俺は幸せ。そうなのか。じゃあ付き合ってみる。よくわかってないけどお願いします。